今回は楽天モバイルスーパー放題雑談やっていこうと思います。今回の雑談内容なんですけれど、今ね画面には本日から始まったねAmazonのサイバーマンデー出ているんですけれど、まあこれはね基本的には関係がないんですけれど、まあ実験にね使う画面として今出しています。皆さん欲しいもの買えてますかね。はい、まあそんな感じでね、今回本当のスーパー放題の雑談内容としては、今まではねずっと楽天モバイルの、まあモバイルってだけあってね、スマホでずっと使っていました。LTE とかね、ネット低速回線 1Mbps になった際に、なった際っていうかね、自分ですることができるんですけれど、 1Mbps で使うとこんなことできるよとか、うん、こういうのに使うとちょっと厳しいのかもしれないけどみたいな感じでね、ちょっと触っていっていかがでしょうかっていう雑談ずっとやってきたんですけれど、今回いよいよねスーパー放題の低速回線でパソコンの方を使ったらどうなるのかなっていう実験をやっていこうと思います。はい、皆さんもね知っている方も多いと思うんですけれど、今ねルーカの画面こんな感じになってます。インターネット共有1台接続中。これ何かっていうと、テザリングと呼ばれるもので、スマホからね電波を飛ばすことができます。まあ、これを使ってねパソコンだけじゃなくて、他のネットがつながっていないスマホなどでネットをすることだったりとかね、まあ、ゲーム機とつなげてゲームでネットをするみたいなこともできたりするんですけれど、今回はこのテザリングを使って MacBook Pro に電波を飛ばして、うん、共有してねネットワークやっていこうと思います。でもちろん使っているのは 1Mbps の低速回線になります。こちらですね、今低速回線になってます。でね、これ見てもらうとね気づくところあるよね。気づくところ、はい、高速回線がね 1.45GB になってます。はい、あのルルカのミスでね、ちょっと切り替えのミスによりかなり消費してしまいました。2ギガちょい、4ギガちょい残ってたと思うんですけれど、気づいたらこんなことになってて、あ、やべ、やらかしたと思ったんですけど、まあ基本的にねこのスマホ自体は低速さえ使えればいいので、まあまあまあいいでしょうということで、うん、今回はちゃんとね低速にしてあります。で今テザリングでつながってる状態になってます。でテザリングでつながってるのがこちらの画面になります。はい、でね先ほどサイバーマンデーと話してたんで、ちょっとサイバーマンデーでねどんな感じで表示されるのか、 Amazon の画面どんな感じで表示されるのかね、せっかくサイバーマンデーなんで見ていこうと思います。はい、まあ、ちょっと押していこうかな。さあネットワーク、サイバーマンデー、あ、一応見れるのか。あ、よかったよかった。サイバーマンデーね、プライム入んないと見えないのかなと思ったけど、一応見えますね。はい、こんな感じで今ね、ルルカが悩んでる、ね、ルルカがね、欲しいなと思ってる商品あるんですけど、まあ、その画面いっちゃおうかな。今ね、これ悩んでて、4K モニター。4K 欲しいなと思ってて、まあ、表示どうでしょうか。まあ、ちょっとね、ここ遅れてきてる部分もありますよね。ただまあまあ表示できなくはないね全然。寝るかねちょっと悩んでるこの 4K のね LG の 4K モニターなんだけど、これどうでしょう、表示ねまあ悪くはないよね。低速回線で頑張ってんじゃないのっていうレベルだと思うんだけど、ルカね本当はねこの27インチのプロフェッショナルモデルっての欲しかったんですよ。なんだけど今回サイバーマンデーの割引はこのエントリーモデルなんだよね、27型の 4K の。で、27インチのね、プロフェッショナルだったら、タイプ C とかついてて、この MacBook Pro とね、簡単につなげれて、それのね、動画とかも撮れて、面白いかなと思ってたんだけど、まあ、このモデルだとタイプ C もついてないんでね、みたいな。っていうね、あの楽天モバイルとは何の関係もない話をしてみたんですけれど、とか、まあ、普通にね、画面見るとどうなんだろうな、と、いっぱい画面が映るような、なんかいっぺんに表示されてる方がいいですよね。その方が多分、あ、広がりましたね。どうでしょうか。いっぺんに広がっても意外と読み込んでるね、普通に。すべてのセールを見る。はい。あ、読み込みもね、全然早いんじゃないかな。ちょっと飛ばしてね、3とか。うん。まあ、こんだけね、動けば正直、そこまで困らないと思うんだけど、どうでしょうかね。まあ、重い画面いったらね、もちろん話は変わってくると思うんだけど、どうだろうね。パソコン使う中の半分以上ぐらいの人は、
ネットサーフィンぐらいしかしないんじゃない、正直。あと、まあ、これだけ動けばね、ある程度の、まあ、普通に、添付ファイル入れちゃうと別だけど、メールのやり取りだったりとかね、そういうのも普通に問題なくできると思うし、うん。気持ちね、やっぱ家のネットを使うよりは、読み込み、微妙にピロンっていう、なんかクルンっていうマークが出てきちゃってるから、微妙にはありそうだけど、まあ、これぐらいをね、許せないんであればやっぱこれ使えないと思うけど、これテザリングで、なお、テザリングってね、基本的にやっぱ通常で使うよりね、少しだけ遅くなってしまうっていうのはやっぱ通説っていうか、まあ、みんな分かってるところであって、通常よりね、まあ、どんくらいなんだろうね、10%、20% は落ちるでしょうね、多分。って言われてる。下手すると 30% ぐらい落ちるんじゃないって言ってる方もいるぐらいなんで、テザリング、するとね、ちょっと重たいって感じることもあると思うんだけど、まあ、それもものともせずにね、しかも今の時刻っていうのが先ほどもね出てたと思うんで、この時間、今金曜の10時半なんで、まあ空いてる時間ではないよね、正直。うん、と思うんだよね。空いてる時間ではない時間でこれなので、まあ、やっぱね、楽天モバイルすげえなっていうのがやっぱ正直な感想なんだけど、で今回ね、今とりあえず Amazon の画面出したんだけど、まあ、アマゾンの画面だったらね、軽いだろって言うと思うんで、まあ、ちょっと YouTube とか見てみます、ちょっと。多分、さすがに厳しいと思います。ね、考え方は人それぞれだと思うんですけれど、正直、楽天モバイルを使って、テザリングで、低速回線で、なおかつ YouTube がガンガン見れないと、っていう文句を言う人は、契約しない方がいいと思います。そういうものでもないんで、せめてスマホで見るならわかるけどね、それをさらに画面の大きい、ものに移動させて低速回線で高画質で見たいっていうのは、まあ普通に考えて無理っていうのはちょっと考えればわかるんで、ちょっとね、YouTube 見ていこうと思います。ここかな。さあどうでしょう。今表示が、画面も読み込みちょっと遅いぐらいかな。で、上の広告も出てきてないね。ああ、広告出てきたか。どうでしょうか。思いのほか別にそこまで重くないんじゃないかなって気がするんだけど、今ね、ルルカ、火曜ザナイトとね、矢口まりのアベマのやつも YouTube で見れるたりしたんで、それ見てたりとか、今ね、神宿ですってやつがね、ちょっとハマってて、まあそういうの見たりするっていうのね、ルルカの個人情報がダダ漏れになってるんですけど、うん。っていうのを見てるんだけど、待ってください、ちょっとルルカのね、動画再生してみますかね。その人の動画をさすがに再生することはできないので、ちょっと待ってくださいね。ルルカ。おー、出てきてる、出てきてる。ルルカチャンネルと。今日ちょっと上げた最新のね動画でもね上げてみますか。はい、今回もねフルアーマーダブル、フルアーマーガンダムちょっと出ていこうと思います。読み込んでますね。じゃあ今のね、ちょっとね今シャワー浴びてきて出てきたところなんだけど、待ってくださいね。今のいつもね、iPhone でやってると何で再生されてるかわかんないけど、480p ですね、再生が。480p なら問題なく再生できてる感じですね。多分これ大きい画面にしちゃうとね、ちょっと荒いと思うんですけど、480p なんで。って思うんだけど、今再生してる状態ですけどね。まあ、低速回線のね、使い放題中なんで、まあ、で、480p が見れるって、まあ、十分だと思うんだけど、ちょっと変えてみます？ 1 個上行ってみますか？ HD 画像の 720p。いけるかな、きつい気もするけどね。やっぱさすがに 720p になってくるとどうなんだろう。このままで痛いみたいな感じで落とされちゃうことは。待ってくださいね。飛ばして、まあ、今 720p になってるんで、どんくらい重たいのか。今もともとね読み込んでた部分だと思うんで、あ、読み込んでますね結構。乗るとしたら6に乗ると思います。フリーダムにしろ、ジャスティスにしろ、プロビにしろ、多分6。もうね、音消しますね、ちょっと。さあ、どうでしょうか。あー、やっぱ追いついちゃうね、読み込みが。まあ、でも、ギリ再生、停止しといて、ちょっと読み込めばいけるかなって感じかな。この一応ね、くるくる回ってるのが読み込みなんで、720p だと読み込みが結構かなっていう。
まあもともとね、テザリング自体も iPhone ね、使ってやってるんで、テザリングとはちょっと違うけど、ルルカのね、持ってるこのモバイルルーターね、モバイルルーター、まあ今後またちょっと試してみようと思うけど、モバイルルーターにしっかり入れて、Wi-Fi 飛ばしてっていうバージョンだともうちょっと話は変わってくるかもしれない。うん。テザリングの方がやっぱちょっと性能は低いんじゃないかなって個人的にはね、まあ、どれくらい下がるかわかんないけど気はしてるんで、まあ、今度モバイルルーターでもね、試そうと思うんだけど、こんな感じ、720p だとこういう感じ詰まっちゃうねっていう。ただ、まあ、480p なら普通にいけそうなんで、うん、まあ、720のがね、綺麗だよね。この、まあ、大きさ広げれば多分もっとわかると思うんだけど、まあ、綺麗さは全然違うと思うけど、まあ、480p でね、まあ、それ以上したい方はやっぱね、家でね、光インターネットに入るとか、そういうのをした方がいいんじゃないかなと思います、多分。うん。で、見ていけばいいし、うん、基本的にはね、スマホで使うこと前提なんで、スマホの小さい画面だったら、480p でも全然綺麗ですよ。ってことでね、まあ、今回、初めてテザリングでね、ちょっと見てみたんですけど、いかがでしょうか。まあ、YouTube はね、480p ぐらいっていうのが、ま、使えるんじゃないかなっていうところで、まあ、あとは混む時間等々にもよるかもしれない。金曜のこの夜ってね、ある程度混む時間ではあるので、間違いなく。この時間以外、もっと空いてる時間だったらね、780p とか、もしかしたら 1080p とかで見ることも可能かもしれませんけれど、まあね、このぐらいの時間で試すっていうのが、他の時間帯で試すのにもね、関しても有効なのかなって、あまりね、空いてる時間にやって、いいよいいよつっても、というか、普通の人、その時間ネット使えないんだけど、お前引きこもりだから使えるけど、みたいなね、そういう内容になってしまうと思うんで、ある程度混む時間を狙ってね、やってみたので、こんな感じになりました。でね、普通のネットサーフィンに関しては、多分、まあ、多少ね、やっぱ重たい画像があれば、時間かかる部分もあるかもしれないけど、ある程度はサクサク動くんじゃないかなっていう印象を持ってます。うん、1メガってそういうものかなっていう。昔のね、ADSL っていう感覚で考えると、ADSL の時代もね、やっぱ動画等はちょっと重たかったりすることはあったけど、ネットサーフィンするのだったらね、そんな重さも感じなかったしって感じなんで、まあ、そんな感じでね、今回テザリング試してみました。で、最後にね、ちょっと、テザリング一回切って、待ってくださいね。ちょっとテザリング切るんで。切って、恒例のね、速度調査やってみますかね。1Mbps ちゃんと出てるか。低速なんですけどね、今。はい、インターネット共有切りました。切って。でね、速度、最後に測ってみようと思います。じゃんと。さあ、出るかな、ちゃんと1メガ。ちょっと待って、あ、申し訳ない、あの Wi-Fi 拾ってる、ちょっと待ってくださいね、こんなわけねえやと思って今ちょっと、これはねありえないですよね、Wi-Fi 拾ってましたね、家の。びっくりした、低速で50とか出たらちょっと気持ち悪いでしょって感じなんで、ちょっと、はい、はい、やり直しですね。はい、今回ね、低速に変えたんで、ちゃんと。ちょ、見にくいな。お、1.76 の、まあね、相変わらずアップロードはね、遅いんですけどね。まあ、こんな感じ。1.76 の 0.34。うん。いいんじゃないですか、やっぱ。うん。ダウンロードね、1を切ることないっていうか、もう、もはや大体いつもね、2に近いぐらいのレベルなんで、そりゃね、テザリング使っても、まあ、1割2割削られても、やっぱ1メガ以上出てるんで、うん。まあ、YouTube で言えばね、480p。時間帯によったら 780p ぐらいいけそうかなっていう感覚。で、ネットサーフィンに関しては、まあ、かなりね、画像が入ってたりとか、動画が入ってたりとかで、重たいページじゃなければね、多分問題なく使えるんじゃないかなって感じで、考えていいんじゃないかなと思います。まあ、そんな感じでね、今回は初のテザリングやってみました。よろしければね、チャンネル登録といいねのお願いします。今後もね、いろいろな動画撮ってあげていきます。コメント等もぜひぜひください。今回も動画の最後まで見ていただいてありがとうございました。